はコメディアン。夜明けに眠り、日暮れに起きて仕事が始まる。だが今日もまた眠れなかったぜ。道路工事の野郎めが、また俺はカフェオレとやらあの店に飲みに行くか。擦り切れたレコードが擦り切れた神経に触るが、仕方がない。こう眠いとたまらないよ。俺はコメディアン。今日もどこかの小屋で誰かが芝居をしている。役者の数に不足はないが、芝居を見れば不足だらけさ。こないだのあれはなんだ。天下の三枚目笑わせやる。あれじゃチンパンジーの方がまだ笑わせてくれるさ。冗談じゃない、人間様の芝居をするのだ。ユーモアとペソスだ。俺はコメディアン。目が覚めりゃここはカフェの椅子で、カフェオレを飲んでた。俺はコメディアン。今に見た俺、仲間が言った。お前の演技を認めた先輩がいるんだ。その名は法律縛り。本当か。夢じゃないよ、有名になるんだ。俺はコメディアン。明くる朝、早速やつの家を訪ね当てたが、あいにく仕事の打ち合わせとかで門前払い。仕方がない、心寂しく静かに。時を待つしかないだろう。一人地下鉄でアパートに帰る。俺はコメディアン。部屋に帰り、テレビをひねったら奴が出てやがる。傍らのウイスキー瓶を撫でて、蓋を取ればこぼれる我が友よ。裏切りのない友よ。恋人も数じゃない。ウイスキーがあればこれが全てさ。俺の世界さ。小せえな俺って。俺はコメディアン。今宵の未放送、夢と希望と幸せのために。俺はコメディアン。嵐の中の風車のように回れ回れもっと。俺はコメディアン。大根役者にウイスキーをぶっかけて、火をつけろ燃えろ燃えろ。俺はコメディアン。